こんにちは、こんばんは。おたにチャンネルのおたにです。今回はフォロワーのハセくんの純正貝オリジナルマフラーの紹介です。純正マフラーを購入し、中身をくり抜いて作られています。概要欄に民からの URL を貼っておきます。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらチャンネル登録、高評価お願いします。